名人会の人たちと結構仲良くなって、いろんなその名人会の人たちとこう話とかしてるうちに、お酒飲んだりとかしてるうちに、まあちょっと自分もやってみようかなと興味を持って始めてみました。ここもそうなんですけど、今日ご案内させていただく春日温泉さんもそうなんですけど、春日温泉さんって今自分が住んでるところの地区の温泉なんですね。だけど今まで実は一度も入ったことなくて、この温泉道を始めることがきっかけで入ってみたんですね。で入ってみたらものすごく良かったんで、そういう温泉がたくさんあるし、あとまあ自分が子供の頃入ってた温泉とかに久しぶりに入ることになったりとかして、いろんな意味でこう楽しませていただいてます。僕はまだ温泉道始めて間がないので、その泉質のこととかは本当にそんなにわからないんですよ。ただもうここは雰囲気もすごくレトロな感じで、そのもう入り口開けるといきなり湯船っていうのもなんか別府らしくて、いいと思いますし、あと泉質もこうどういうのかわからないんですけど、なんかしっくりくるっていうか、すごく癒される感じで大好きな温泉の一つです。温泉はどういう時に入りたくなったりしますか？いろいろですよね。疲れてる時とかもそうですし、その僕は仕事がだいたい10時ぐらいからなんで、その前に入って、それからこうシャキッとして仕事するのが多いですね。たくさん回る時は7棟ぐらいとか回ることもありますし、はい、もう一つでゆっくり入ることもあります。目標っていうのは別にもう自分で好きな時に好きなように入れたらいいなっていうのと、あと自分がそうなんですけど、別府でこう生まれ育った人たちって温泉があるのが当たり前で、こう空気みたいな存在なんですよね。それがこう温泉道を始めてみると、意外とものすごくいろんな発見とかが多いので、ぜひ地元の人たちにどんどん温泉道をやってもらいたいですね。初めてなんかスタートしたような感じですね。温泉の面白みがやっとなんか分かってきたような形で、で本当にいろんなことをこう友達が増えたりとか、新しい発見がたくさんできるので、本当に温泉がなんか家族の一員みたいな形で楽しませていただいてます。